いるね。この下の背いいね。どっから入ったらいいのこれ。石は細いけどなんか釣れそう。結構水深あんな。よいしょよし、OK。現在の気温22、3度、水温が20度。少し浮かび始めて、あれか養殖かや。入ってねえな。終わった。終わった。おっと。いた。19センチくらいかな、これな。おとり。おとりじゃないか。パッとかかりゃいい。でも、背中りできた。腕アッパーになるか。また来ればいいんだけどな。そうもうまい具合にはいきませんね。マジか。終わるだけかよ。かかりが浅かったからいい。あ、終わった。飛んだせよ。外れんなよ。よし、2匹目。続くか。とりあえずあと1匹いれば安心できるね。最初の1匹は本当かかるか不安だったけど、2匹目も来たからちょっと希望はあるな。
2匹とも18、19、17、18くらいかな、あれな。痩せてっからちっちゃく見えるのかちょっとわかんないけど。これどうなんだろうな。8月に来たらもっと釣れるのかな。釣れたのかな。お、変わった。おっと。ちっちゃいなの。でもまあいいや。お、変わった。よしと。終わった。終わった。終わった。あら。電話借りしないかな、ここで。かかんないやつか。かった。やっぱりここいいのかもしれない。よしっと。ちっちゃ。もう一個はかなんかなこれ。一個はかなんかなそうやって。だな。あ、モロコだ。モロコが釣れました。音なの？音？マジで？嘘でしょ？音。とりあえずその気。もう西日だわ。3時前に2時半。あった。まだいける。終わった。
おお、結構いい段階です。すげえ、今日一の引きだ。ああ、よし、いいね。かわいい、丸まって太ってる。メスか。来たよ。よし。これだ。カメラからだ。お、変わった。来た。来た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 。お、大きい。一応一番大きい。掃除が出たら終わり。今日の消化。